1個とか2個とかしか入ってない。これはちょっと味をつけたらあげるわ。はい。
しょよっこいしょ。ちょっと待って。猫、こっちこっち。よっしゃ。よいしょ。
いとる。あ、間違えた。ちょっと待って。神経の深さになっているんです。さらに恐ろしいのが
マヨネーズ挟もうか。パンそのままでいい？あ、出てきた。あ、まだ入っとった。もうまた汚れてるやん、中が。びっくりしたんちゃう？